こんにちは。今日はホーンズビーの、ホーンズビーパークに来ています。これから森林浴にぴったりのブルーガムウォークというところまで歩いていきます。行ってきます。大きなユーカリの木に会いました。森は鳥の声がたくさん聞こえてすごく、平和です。気持ちがいいです。わー、緑がすごい。まるで日本の森のように緑が鮮やかで綺麗です。まだまだ道は続きます。あ、鳥の声が癒される。風の音聞こえますか？少し歩いていくと、さらにグリーンが濃くなってきてるように感じます。木がまっすぐで見ていてこっちの姿勢も良くなりそうな感じ。ブルーガムたち、美しいです。反対側は結構岩がある。また少し風が吹いてきました。もうちょっと先に進んでいきます。なんかジュラシックパークのようなところに出てきました。結構岩がある。ブルーガムとは違ってユーカリの種類がちょっと変わってきました。違う種類のユーカリがたくさんあります。なんか日本の杉林みたい。箱根の杉街道を思い出す。大きな岩が割れて、その間にしっかりと根を張っている。すごい。本当に恐竜が出てきそう。すごい。後ろは岩がたくさんあり、シダもたくさん生えて、なんか恐竜が出てきそうです。見えるかな。ずっとこの道を歩いてきました。歩いて30分ぐらいですけど、かなり癒されてます。もうちょっと歩いていきます。もう誰もいないのですごい静か。なんか
風と鳥の声ぐらいしか聞こえない。葉っぱが落ちてくる音とか自分の足音、すごい気持ちいい。お天気もちょうどいいです。はあ、フィッシュポンドに向かって降りていく途中に大きなアンゴフォラのユーカリの木を見つけました。根っこがすごい、なんか溶岩が溶けてるような感じで、でもしっかりと岩に張り付いて、そのまま私たちの歩道を手伝ってくれてるみたい。もうちょっと下に降りていくけど、わあすごい、なんか生き物みたい。フィッシュポンドに到着です。多少は水がある。左から降りていくとちょっとした橋がかかってて、小川みたいのがあるけれども、ちょっと水が少ないかな。風が気持ちいいです。ここまで歩いて1時間かかるかかからないかぐらいです。ここでお昼休憩です。おにぎり、外で食べるおにぎり美味しい。はあ、いただきます。